金沢の広報群、金沢市浅野川流域より解説のない、画像田上地区にあった旧浅川村役場跡と,と、早春の大門山、1984年4月、別名が、加賀富士。石川県側では、西川上流の支流層、谷川の水源地帯に位置する。富山県側では、小矢部川の水源地帯に位置し、口見方山と呼び、 奈良だけの倉谷三宝山と対比させる。小矢部川最上流部、大門山の山腹には不動滝がある。国土地理院により山東三角点が山頂に設置されている。日本三百名山に選定されている。金沢市の平野部からは山陽が富士山に似て美しく、加賀富士、または金沢富士の別名があり。 ブロウ再生や五木博之の作品の中に登場する。とりわけ、金沢市東部の浅野川流域をはじめとする旧浅川村に相当する地域から見上げた姿は、山域周辺の地質は、総圧数百メートルに及ぶ岩戸類層からなる。新大山期中心よの2000から1700万年前に、北陸地方で起こった激しい火山活動によるもので、 安山岩室の溶岩及び火山採雪岩からなる、火山岩が主体で堆積岩を挟む。いわゆるグリーンタフの一部とされる。広告地市ではこの岩からなる大門山を巨岩再開として瞬間を国務と表現している。大門山の北陸、石川県側に流れる倉谷川西岩には、16世紀末から20世紀初頭まで倉谷鉱山があり、金、銀、銅、 名を算出した。この山は、人里から非常に目立つ存在のため、古くから認識されていたはずだが、いつ頃から大門山と呼ばれるようになったか定かでない。文政四年測量の往来道図にはすでに大門山の名が記されている。また20万分一修正図、金沢陸地測量部修正にも大門山の名が記されている。石川県石川郡史によると、 大門山は二つの小峰からなり、南側を岩戸山、北側を高鈴木山というとある。一方、天保元年頃成立したとされる、かのおえつさ周知理志向では、岩戸山、大門山、高鈴木山は、今日では高鈴木山イコール多湿山と考え、岩戸山イコール赤松っ子山と考えることが多いようである。また、昭和初期の 石川軍史によると、周囲の山々の故障は、現在と若干異なっていた。現座海上、南に続く赤松小山は、赤松ふふる山と呼ばれた。現座海上、北に続く赤道山、月が原山人氏は、百山と総称され、その内訳として阿弥陀、阿など、湿ったか、赤目、地獄、矢代、塔と呼ばれていた。百山の故障は、 文星年間の測量図にもある。昭和初期に百山の故障が残っていた一方で、5万分、一地形図、西赤折口測量を不足図には百山の故障が反映されておらず、これは現在の地形図も変わっていない。そのためか、百山の故障は今日では忘れ去られてしまったようである。三名の由来は、聖なる白山に向かっての尾根の入り口にある。 大きな門であるとする説と、白山越中禅上道の入り口の大門とする説がある。現在登山道は、加賀富士の名がありながらも金沢市川からはなく、南都市ブナお峠の車道脇から尾根伝いに、頂上に至る。奈良岳方面に向かう狩猟線から約300メートル、離れた枝尾根上にあるピークである。ブナお峠からの登山道は片道約2.7キロメートルで、 一時間半ほどで登ることができる。山頂付近は、干木が茂り、蹴り、マ島笹の群落がある。山腹は、拳が多い。山頂からの眺望は、断雪期には、金沢市街や通りダム等を延望できるが、無雪期は樹木に遮られあまり展望が良くない。ブナ峠に至ると山県道54号福密、上平線は、福音が狭く通行止めになる場合があり。 豪雪地帯であるため通行可能な期間が短い。周辺に山小屋やキャンプ指定地はない。ブナお峠にあったキャンプ場は閉鎖された。ブナお峠に至る道路は、加賀平野部と越中五箇山を結ぶ感道で、新州教団の布教、連絡路、物資の交易ルートを兼ねた。特に、江戸期には五箇山で生産された塩商が、ブナお峠を越えて、 金沢の都清水の市を小製造所へ運ばれた。かつての山域の道は現在と若干異なっていた。五万分一地形図、西赤折口測量を不足図によると、山頂部や尾根には道がなく、石川県側の倉谷集落から倉谷川沿いを登り、月が原山、多湿山をかすめ、大門山の北側斜面を通り部のお峠に至る道があった。 ただこの道は登山道というよりも、世俗的な交易路と捉えるべきだろう。この道は、五万分一地形図、仮陸地測量部修正速図では消えている。一方で、広告地市、石川郡市によると、かつて石川県側から、道路があったとしている。この、道路とは、先の明治42年測図地形図のものと一致するか、 それとも今日で言うバリエーションルートに近いものかは、定かでない。三方岩岳から望む老いが、竹、大笠山、大門山両資料山地の北部に位置し、北東の大地市山との南部にはブナお峠がある。ブナお峠から赤松子山と奈良岳へと伸びる両線の南側の区域は、白山国立公園の特別地域に指定されているが、この北側の枝尾根上にある、この三域は、 国立公園の区域外にある。一帯は越中五箇山通り自然保養林に指定されている。南側の大笠山登山道から望む境川ダムのかつら湖主な源流の河川は以下で日本海へ流れる。ありがとうございます。